新生ジムプロボクサーの辻本レイヤです。よろしくお願いします。そうですね、やっぱ最悪のケースはやっぱり1ラウンド KO 負けを恐れてたんで、まあ、それは避けれたんで良かったかなって感じですね。なるほど。ただまあやっぱり判定までいけたってことはもう一息頑張れば勝てたんじゃないかなっていうのはちょっと心残りがあります。戦ってみた感触はでも自分では例えばまあそこから見えた改善点とかあったと思うんですけど、それをこうしっかり克服できればまあ勝てる相手だったなっていうところは全然ありますか？そうですね、まあ、最終ラウンドポイントを取ってたっていうのもあるんですけど、やっぱりそれがもうちょっと前のラウンドからやってたら全然展開も変わってきたかなって思います。その最終ラウンドはなんかそれまでに何か戦い方を変えたんですか？どこがポイントを取れた要因やと思いますか？多分相手の動きに慣れてきたっていうのがやっぱり一番のポイントかなって思います。なるほど。そうですね、前後の距離感またパンチ力の差で、まあ、前線は負けたかなというところがあります、ね。じゃあもう試合中もちょっとこう自分の中では少し押されてるかもしれないなっていう。そうですね、まあ、自分のパンチだけ空振ってで相手のパンチはまあ当たってなくても画面上とかから当たってて、やっぱり印象もやっぱり悪かったかなというふうに思います。ワッワッワッ。今回の試合の対戦相手、浅井選手の印象はありますか？そうですね、まあ、スーパーフライ級の選手で、まあ、僕より2階級も上で今回50キロに起こしてくるんで、やっぱり体格では相手の方がちょっと大きいのかなという印象はあります。まあでも普段からまあそのバンタム級とかスーパーフライ級の選手とも時々スパーリングとかすることもあるんで、全然パワー負けはしないかなって。ありがとうございます。そうですね、まあ、その何のパンチとは言えないですけど、やっぱりその狙ってるパンチを当ててで接近戦も、ね、トーマも全ての場面で相手より上回りたいです。はい、ありがとうございます。どうでしたね、今日スパーリングやってね、感触というか。そうですね、まあ悪くないんですけど、やっぱりところどころ右手とか下がってるところに打力合わされたんで、ちょっと試合までもうちょっと右手上げて隙のないできるようになったら。なるほど。出力面はどうでしたか、4ラウンドやって。体力もちょっとね、僕の方がボディとか当ててちょっと下がってたんですけど、向こうの方が上がった感じです。それだけ追い上げてきたんで。なるほど。まあ、やっぱりスパーリングやるごとにちょっとこう課題点みたいなのが見えてきてっていうか。そうですね、膝が頭が膝より前に来たりとか、そういうところがあるんで。今回の、まあ、試合にかける意気込みをお聞かせください。そうですね、前線負けてしまってるんで、今回は何が何でも勝って来年もう一回新人王にエントリーしたいです。はい、では、視聴者の方へメッセージをお願いします。絶対勝つんで応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。